今回は野原ひろしの名言を捏造して遊ぶみんなの反応集をご紹介します。それではどうぞ。野原ひろしとかいう言ってないセリフの多すぎる男。正義の反対はまた別の正義なんだ。パワポケ7の黒野博士だっけ。黒野博士本当にかわいそうだと思う。本物のひろしだぜ。テーマパークに来たみたいだぜ。テンション上がるな。鼻から麺類食う人やん。YouTube のひろし名言集覗いてみたら8割ぐらい言ってないセリフで笑うわ。よく聞けよしんのすけ。このゲームは失敗すると残りのしんのすけの数が1人減るんだ。それは言ってるんだよな。ひろしばかり挙げられてるけど組長が一番最高にあって好き。ナポリタンにピラフ、こりゃまた懐かしいな。エガちゃんのようにやたら言ってない名言がある男。俺は本物のひろしだぜ。VIP とかに地裏で作られた適当な名言が本当に言ったと勘違いされてる事実面白すぎる。会社で働く家族サービス両方やらなくちゃいけないってところが父親の辛いところだな。覚悟はいいか？俺はできてる。徐々見るまで野原ひろしが機嫌だと思ってた。弱い者ほど相手を許すことができない。許すということは強さの証だ。いいかしんのすけ。犯人をみすみす死なせちまうような探偵は殺人犯と変わらないんだ。ああ俺たちはみんな目を開けたまま空を飛ぶ夢を見てるんだ。いいかしんのすけ。恋ってのは男児だと下に心がつくから下心があるが、そこから真心が生まれると愛になるんだぞ。おら、男児なんてわからないぞ。はわは大人になればわかるさ。いいかしんのすけ、生き物がかわいそうだから肉は食べたらいけないんだ。いいかしんのすけ、ルールや掟を守れない奴はクズ呼ばわりされる。けどな、仲間を大切にしない奴はそれ以上のクズだ。正義の反対はまた別の正義なんだ。テーマーパークに来たみたいだぜ。テンション上がるなぁ。そうだろ。いい歳して人を大声でバカにしている奴は、小声でいつまでもバカにされるんだ。自分一人で大人になった気でいる奴にろくな奴はいない。いいかしんのすけ。女を手にかける男はクズだ。クズになって生き延びるのは死んだも同然なんだよ。俺を殺れる奴はいねえよ。この世界ひろしといえどもな。いいかしんのすけ、とんかつをな、とんかつをいつでも食えるくらいになるんだ。それが、人間偉すぎもしない貧乏すぎもしない、ちょうどいいくらいってとこなんだ。普段は納豆にネギで食感を楽しみつつ、疲れた朝は納豆に卵を落として精をつける。こだわりにとらわれちゃダメなんだよ。いいかしんのすけ、戦いこそが人間の可能性なのかもしれん。いいかしんのすけとかいう魔法のワード。いいかいしんのすけ。逃げたら一つ進めば二つ奪えば全部だ。いいかしんのすけ。人間はみんなライダーなんだよ。いいかしんのすけ。お前を詐欺罪と器物損壊罪で訴える。理由はもちろんわかるよな。お前がみんなをこんな裏技で騙し、セーブデータを破壊したからだ。覚悟の準備をしておけ。近いうちに訴える。裁判も起こす。裁判所にも問答無用で来てもらう。慰謝料の準備もしろよ。お前は犯罪者です。刑務所にぶち込まれる楽しみにしておいてください。いいですね。いいかしんのすけ。怪盗は鮮やかに獲物を盗み出す創造的な芸術家だが、探偵はその後を見て何クソつけるただの批評家に過ぎないんだ。おっぱを覚めたな、しんのすけ。図星だろう？ズバリ当たってしまったか。なあ？ナポリタンにピラフ、こりゃまた懐かしいなあ。自分の子供にくたばれっていう親がどこにいる。親は子供に生きろっていうもんだろがあ。それは本当に言ってなかったっけ？野原家の家訓はな、人を褒めるときは大きな声で、悪口を言うときにはより大きな声で、だぞ。しんのすけにさえ俺はこんな奴らのためにこれ以上誰かの涙は見たくない。みんなに笑顔で、いてほしいんだ。だから見ててくれ俺の変身。何しんのすけ？白がおもちゃのカンタムロボを加えてはなさい。しんのすけ、それは無理やり引き離そうとするからさ。逆に考えろ。あげちゃってもいいさと考えるんだぞ。いいかしんのすけ、確かにお前はエッチでエロなやつだが、金備えてるお前はヒーローになる素質があるぞ。ひまわりが東を向いている。西を向けさせなさい。しんのすけ、
ここからが地獄だぞ。アクション仮面？ああ、ゴーゴータゴーのことか。やつさん死んだよ。俺が殺した。五輪流だ。お、ムサエちゃん。さらに色っぽくなったなぁ。へへ。風間くん、勘のいいガキは嫌いだよ。しんのすけ、今日からごちそう様を禁止する。しんのすけ、今日からいただきますを禁止する。いただきますは生き物を殺して食べる人間が己を正当化するために使う語だからだ。父ちゃんは悪い人間だ。だから肉がうまくてたまらないんだ。しんのすけどうした？食わないのか？ミサエ、ひまわりが東を向いている。西を向けさせなさい。いいかしんのすけ。勝ったにせよ負けたにせよ、振り返ってこそ経験ってのは生きるんだ。いいかしんのすけって最初につけたら大体何言っても広しになるのずるいだろ。もう禁止ワードにした方が良くないです？いいかしんのすけ。この世で一番硬いのは鋼鉄でもダイヤモンドでもないんだ。父ちゃんの拳が。いいかしんのすけ。人は思い出を忘れることで生きていける。だが、決して忘れちゃいけないこともある。俺の家族は二重世紀にいる。いいかしんのすけ。人の夢って書いて儚いって読むんだ。儚い、なんて夢のある言葉だろ。しんのすけ、走れ、振り返るな。父ちゃんは大丈夫だ。お前をいつまでも愛してる暇を頼んだぞ。俺は野原ひろしだ。誰が何を言おうと、野原ひろしなんだ。いいかしんのすけ。シャンクスは歌を捨てたんやねえ。子供を捨てる親なんているもんか。親ってもんは子供に未来を託すもんだ。人にできて俺だけにできないなんてあるもんかよ。でもなしんのすけ、お前だけにしかできないことも世の中にはあるんだぜ。だったらやるっちゃねえだろ。いいかしんのすけ、男は家から一歩外に出たら7人の敵が待っているというのは嘘だ。本当の敵は家の中にいるんだぞ。米印背後にミサイが立っていますが、まだ気づいていません。いいかしんのすけ、男は女を蹴っちゃならねえ。そんなことは戦国の時代から決まってんだ。闇落ちした野原ひろし矢印言いそうなセリフ。しんのすけ、大人を舐めるんじゃない。しんのすけ、ミサイとひまわりはもういないんだ。ミサイも犯罪者だ。しんのすけ、お前を詐欺罪と器物損壊罪で訴える。理由はもちろんわかってるよな。お前がみんなをこんな裏技で騙しセーブデータを破壊したからだ。覚悟の準備をしておけよ。父ちゃん近いうちに訴えるからな。裁判も起こす。裁判所にも問答無用で来てもらうからな。慰謝料の準備をしておけよ。野原一家を体に取り込めば野原博士になれるかもしれない。しんのすけ、今日からいただきますを禁止する。これやべえ、宗教に染まった感あって好きだけど元ネタとかあるんだろうか。これやな。この動画の元ネタってことやない？しんのすけ、もう幕を焼け。サービス残業ってやつだ。サラリーマンです。人間のプリミティブな衝動に準じて生きる最低最悪のサラリーマンですよ。ごめんなしんのすけ。父ちゃん、ダメな父ちゃんで。本物のヒロシだよ、本物のヒロシだぜ。ところがビッキョン、しんのすけ、嫌なことは酒を飲んで忘れるんだ。父ちゃんはこれを幸せスパイラルって呼んでる。ほう、お前も逆らうのか。命が惜しくないようだな。だなくらい俺の靴下だ。かっこいい、惚れちゃいそうだぜ、しんのすけ。人相悪すぎて草。ミサイを失った世界線か。父ちゃん、もう落ちるところまで落ちちまったみたいだ。俺を止めたいなら、全力でかかってこい。テーマパークに来たみたいだぜ。ナポリタンにピラスコ山田懐かしいな。コードネーム定期。おちおち眠らせて木蓮とか時間外労働手当を要求するね。家族のために働いてもやれ、定休料だ。足臭おじさん休みも掃除の邪魔だからゴロゴロするなとか、どこかに連れてけとかうんざりなんだよ。俺が俺のしたいことをして何が悪い。戦争屋です。戦争が好きで好きでたまらない。人間のプリミティブな衝動に準じて生きる最低最悪の人間ですよ。足が臭いか。そうだよな、もうそろそろ足を洗わないといけないよな。変わり果てたカスカベはどう？俺がせっせと準備したんだよ。課長、仲間外れは良くないですな。私も入れてくれないと。こら、
クレヨンしんちゃん野菜も食べなさい。川口。先輩兼上司命令だやれ。そうだよな、しんのすけ。お前が知ったら必ず止めに来る。もちろんわかってたよ。それでも家族を守るのが俺の仕事だ。かかってこい、父ちゃんを止めてみろ、しんのすけ。しんのすけ？ああ、やつさん死んだよ。すげえシリアスな表情で。しんのすけ、大人をあつらえって楽しいか。ああ、ちょくちょく中の人ネタや遊戯セリフあるな。よく聞けよ、このゲームは失敗すると残りのしんのすけの数が一人減るんだ。はあ、しんのすけ反抗期だからってあんまり調子に乗るんじゃねえぞ。父ちゃんが少しお灸を据えてやるか。大人は会社行かなきゃいけないって決まりでもあんのか。国会で青島幸男が決めたのか。ええ、しんのすけ、父ちゃん今夜ななこちゃんとお話があるから先に寝とくんだよ。お子様が立ち入るにはちょっと早いぞ。しんのすけ、お父さん、ちょっと用事があるんだ。これ。ごめんな、ロボの上。約束守れそうもないぜ。グツグツの支柱にしてやる。ミサエ、しんのすけ、ひまわり、しろお前らのとこには行けそうにもねえな。へえ、そうなんだ。いきなり適当なところから身を掘りちゃってたよ。しんのすけ、良いこと教えてやる。家族の絆なんてな、こいつの前には何の意味がないんだ。じゃあな。記憶したか、しんのすけ。しんのすけ、ヤウチューバーに興味ないか。成功すればお金ももらえるし、お姉さんにモテモテだぞ。いいか、しんのすけ。あらーってのはレンチ連能の唯一神であり、人類最後の日には最後の審判を行う終末を司っているんだ。わかるか。